裏方でよくネッシー見るんだよ。裏方でよくネッシー見るんだよ。やめろ。フリさんに謝れ。もう降りたいんだよね。平和な日々を今後20年ぐらい送らせてほしいなと思いますって感じ。日本国民からの願いでしたって感じ。じゃあお願いしてください、あの富士山に。閉まってるかな、ちゃんとウッドデッキのところ。いいじゃんいいじゃん。あ、すごいロケーション。ロケーションすごいね。すごい。富士山綺麗だね。綺麗だね、富士山が。チンだ、口ねえ、自由だしね。なんか好きそうにしとくじゃん。ね、いいね。トモの好きなあの見た目がいいところ。自由でいいね。涼しいじゃん。さあ、高所恐怖症の人はどうでしょうか。眺めはいいね、本当に綺麗。
今は何を焼いてるんですか？今ね、子供たちのね、晩ご飯作りでね、低脂肪、牛ももステーキ。牛ももステーキ、うん、おー、牛ももステーキだって。叩きみたいな感じでこうやって、ね、はいはい、レア。そう、まだはもうちょっと細かくするんだから ね、 ね、結構ね、食べにくいからね。これパパのメニューですか？そう、得意です、バーベキューはパパ担当。ね、今パパがね、作ってくれてるって思う。楽しみだね。低脂肪の牛もも肉ですって。これは美味しいんじゃない？美味しいと思うよ、これ。これはパパが食べたいもん。いいよ、食べて。でも後ろにめちゃくちゃいっぱい肉あるからね。そうそうそう、焼肉みたいな感じで食べてもいいんだって。もちろんいいよ。待ってるの、お腹が空いたの。お待ちくたびれるね。ね。あとでね、おにゃ、おさ、おやす。あとでね、お野菜も入れるからね。こっちが、こっちはお餅。唇に当ててみ。熱いじゃん、まだ熱くない、あったかい感じ。温かい、ね、下の方はもう若干まだ熱いから。外やもんで湯気が出てる感じがするだけかな。うん、もういいやろ、やけどすることないと思う。よし、とじゃあまず重からね。はい、ハマチ、はい、どうぞ、あ、ごめん、どうぞ。はい、おいしい、おいしい。いいね、もちくんちょっと低いんじゃないか。ちょっと低いな、もちくんな。食べたいの？マチ君見せて。マチ君ちょうだい。ほら、アウトして。行くぞ、行くぞ、こっち飛ばしちゃった。